誰が貴様にトマトなど持ってこいって言った。第一、俺が貴様の持ってきたものなど食うか。それよりシューマンのトロイメライを引いてごらんなさい。引いてあげますから。生意気なことを言うな、猫のくせに。風立ちてお麦騒ぎ、雲飛びて暮れぬ。